ちかぱんです。1万個以上のパンを食べ歩いたパンマニアです。美味しいパンを食べに行きたい、でも頻繁に行けるわけではないから、できたら時間のロスなく一度でたくさんの美味しいパン屋さんを回りたいですよね。この動画を最後まで見ていただくと、何曜日のどのルートで行けば時間のロスなく美味しいパンに出会えるかがわかります。パン旅をテーマに投稿しているので、次の動画を見逃したくないという方、チャンネル登録して一緒に美味しいパンに出会っていきましょう。今回は逗子パン旅、それでは行ってみましょう。京急の逗子葉山駅からスタート。最初に行く芦名ベーカリー芦兵衛は駅からは遠いので、一番乗り場の図567など芦名に止まるバスに乗ります。一つ手前の上楽寺停留所で降りても、お店への距離は同じくらいなのですが、芦名停留所の方が横断歩道が近いので、私はこちらを利用しています。北見町に3分くらい戻ったら、ウッディなツタの絡まる外観が見えてきます。お店の前には駐車場あり、お客さんはひっきりなしに来ていて、店内に入れるのは3名までなので、時間帯によっては少し並ぶこともあるかもです。朝8時オープンの時点の品揃えはこんな感じです。こちらで購入したのは貝殻クリームパン。もっちりしたパン生地で、焼きたては人形焼きみたいな食感。カスタードクリームは柔らかく、口内に入れるとスルッと溶けちゃう感じ。メロンパンは手のひらサイズで、こちらも生地がもっちりしっとり、クッキー生地との一体感も良いです。看板商品のアップルパイは箱に入った状態で販売されています。中のリンゴがほっくり柔らかく程よく残るシャッキリ感。リンゴの甘みと酸味のバランスがちょうど良いです。貝殻クリームパンの断面はこんな感じです。メロンパンの断面はこんな感じです。アップルパイの断面はこんな感じです。JR 逗子駅に戻ったら、スタバなどがある渚通りを直進。池田通りの信号に突き当たったら右折。踏切を渡り、10分くらい歩いたところに次に向かうオーブンズはあります。閑静な住宅街の中にあるので、途中、この並びに本当にあるのかなと不安になりますが大丈夫です。あります。ちなみに食パンが一番人気なようですよ。こちらで購入したのはシュネック。めちゃくちゃ柔らかく軽い食感のブリオッシュ生地にアーモンドクリームとレーズンが巻き込まれています。変わったアレンジなどせず王道なチョココロネ。チョコレートクリームが濃厚でありながら後味のキレよく、冷やして食べるとこれまた美味しい。一瞬ピザパンかと思ったフォカッチャ。こちらもクラムがふんわり柔らかく、朝食にいただきたい一品です。シュネックの断面はこんな感じです。チョココロネの断面はこんな感じです。フォカッチャの断面はこんな感じです。最後に向かうのはオーブンズに向かう途中、渡った踏切の近くにあるパンプレッソ。2021年5月にオープン。お店で出た生ゴミやコンポストに入れ、堆肥として土作りに使えるようにと環境のことも考えているのだそう。10時半頃にはかなりパン揃っていましたよ。こちらで購入したのはピスタチオのバブカ。ピスタチオの香りと濃厚な味わいも楽しめて、柔らかいのだけれどクラストに香ばしさも感じます。ラズベリーのパンオショコラは見た目の美しさに惹かれて、カオカ社のフェアトレード有機チョコを使用。甘すぎず、かといってビターってわけでもなく、大人のチョコレート、ラズベリーとの相性も抜群。フォカッチャはどちらかというと食パンのような食感で、ハーフサイズから購入可能。ジューシーなオリーブがゴロリと入っています。ピスタチオのバブカの断面はこんな感じです。パンオショコラの断面はこんな感じです。フォカッチャの断面はこんな感じです。ここまでの復習、逗子パン旅、一言で言うと、海の近くのパン屋さんに行くべしということ。最初に紹介した芦名ベーカリー芦兵衛はバスで25分くらいのところにあるのだけれど、途中海のそばを通るので、晴れている日は最高の眺めで癒されます。定休日が微妙にずれているので、平日なら金曜日、もしくは週末なら全て回ることができます。逗子パン旅、参考になりましたでしょうか。パン旅をテーマに投稿しているので、次の動画を見逃したくないという方、チャンネル登録してくださると嬉しいです。次はここに行ってほしいなどありましたら、コメント欄で教えてくださると嬉しいです。それでは次のパン旅でお会いしましょう。